最初は定期的に通っていって、定期的なメンテナンスっていうところで維持していただけると、高橋さんみたいに大掛かりな CPAP を毎回つけなくてもいびきがなくなり、無呼吸も改善されるっていうことができるんですね。 CPAP が嫌だからレーザー治療を受けたいんですっていう来られる方もいらっしゃいますし、 CPAP から離脱できましたみたいなお喜びの声を聞くこともありますね。このレーザー治療に訪れる方っていうのは CPAP 使ってる方が多いんですかね。3分の1ぐらいの方が CPAP を使ってる、あるいは CPAP を使ってみたけど合わなかったっていう方が来られますね。